声の広報八幡令和2年1月15日号をお届けします。発行八幡市役所、制作八幡市朗読グループやまびこ。こんにちは。新しい年を迎え、暖かかったり寒かったりと温度の変化がありますが、いかがお過ごしですか。それでは主な内容をお知らせします。共助の取り組み、図書館施設改修工事のため休館します。みんなの広場、町の話題、以上です。それでは本文に入ります。1ページ、広報八幡ナンバー845、令和2年1月15日号、発行八幡市、編集総務部秘書広報課、発行日毎月1日10日、郵便番号289-1192、千葉県八幡市八幡歩35番地29、電話043-443-1111、ファックス043-444-0815、ホームページ https://www.city.yachimata.lg.jp/。 成人を迎えた皆さん、おめでとうございます。人とのつながりを大切にしましょう。共助の取り組み、区自治会に加入し、安心安全な暮らしを地域で作りましょう。近年、日本各地で大規模な自然災害が発生しており、令和元年に台風15号、台風19号などが千葉県を直撃した際には、八幡市においても期間にわたり停電や断水が続くと、ライフラインに深刻な影響を及ぼしました。このような状況の中、区自治会では地域集会施設を拠点として給水活動や携帯電話の充電、炊き出しの実施など、地域住民が中心となってさまざまな自助・共助の活動が行われていました。最後に災害に立ち向かうのは自分自身と自分の住む地域・コミュニティであり、今回の被災を通じて改めて地域のつながりの大切さを痛感した方も多かったものと思われます。1、自助、一人一人が自ら取り組むこと。共助、地域や身近にいる人同士が一緒に取り組むこと。公助、国、都道府県、市町村などが取り組むこと。災害時の自助、共助、公助のその割合は、自助が7、共助が2、公助が1と言われており、特に自助、共助による初動対応が重要と言われています。区自治会では日頃から防災訓練や講習会、炊き出しの 訓練などを行っていたり、万が一に備え発電機や非常食を備蓄するなど、地域ごとにさまざまな取り組みを行っています。区自治会は同じ地域に住む人々が協力し、より良い地域社会を作るために組織された任意の団体であり、地域で支え合う核となる組織です。いざという時に地域で連携できるよう、区自治会に加入して地域とつながりを築き、安心安全な地域づくりを行っていきませんか。区自治会へ加入を希望される方は、お住まいの地域の区自治会の役員へご相談ください。
相談先がわからない場合は市民協同推進課までお問い合わせください。問い合わせ市民協同推進課電話 312-1140。 令和元年台風15号の際の区自治会による共助の取り組み2区会場と活動の様子が掲載されています。令和2年度会計年度任用職員を募集。令和2年度の会計年度任用職員を募集します。任用期間は7月1日水曜から令和3年3月31日水曜です。保育士、短時間保育士、調理員、延長保育嘱託員、保育士資格、保育士資格または幼稚園教諭免許もしくはその両方、勤務時間月曜から土曜日週5日午前8時30分から午後5時または午前9時30分から午後6時週1、2回の早番遅番あり。給料月額19万5500円、地域手当、期末手当、通勤手当、2キロメートル以上は別途支給。短時間保育士資格、保育士資格、勤務時間週20時間未満、20時間未満勤務、月曜から土曜日午前7時から10時または午後4時から7時報酬時給1194円、地域手当含む、期末手当、勤務時間週 15.5 時間以上、通勤手当 2km 以上は別途支給。調理員資格不要、勤務時間月曜から金曜日午前8時30分から午後5時、給料月額15万4900円、地域手当、期末手当、通勤手当 2km 以上は別途支給。延長保育嘱託員資格不要、勤務時間週20時間未満勤務、月曜から土曜日午前7時9時7時から9時30分午後3時30分から7時、報酬時給980円、地域手当含む、期末手当、勤務時間週 15.5 時間以上、通勤手当 2km 以上は別途支給。申し込み方法、2月14日金曜までに履歴書写真添付と保育士と短時間保育士の場合は資格証を子育て支援課へお持ちください。任用する際は勤務先や勤務内容などが合致した方を面接の上決定します。詳しくは子育て支援課へお問い合わせください。問い合わせ子育て支援課電話 443-1693。 学校用務員募集人数1人、資格不要、勤務場所市内小学校または中学校、勤務時間月曜から金曜日週5日午前8時から午後4時30分休息45分間給料月額15万4900円、地域手当、期末手当、通勤手当 2km 以上は別途支給。募集期限2月7日金曜日。詳しくは教育総務課へお問い合わせください。問い合わせ教育総務課電話 443-1442。 1ページを終わります。2ページを始めます。図書館施設改修のため休館します。図書館では
空調設備改修工事のため休館します。なお館内の出入りはできませんが、臨時窓口を開設します。休館時間、休館期間2月8日土曜から3月下旬、臨時窓口日時、図書館お話しコーナー、火曜から日曜日午前9時から午後5時、移動図書館車は通常通り運行します。また1月31日金曜は臨時開館し、午後7時まで開館します。詳しくは市または図書館ホームページをご覧ください。問い合わせ図書館電話 444-4946、 ネット119緊急通報システムが始まります。聴覚や音声、言語機能などに障害があり、音声による119番通報が困難な方が、スマートフォンなどからインターネットを使い、音声によらない119番通報ができるネット119緊急通報システムを2月3日月曜午前9時から運用開始します。利用を希望する方は、事前に登録申請書を障害福祉課に提出し、スマートフォンなどからインターネットを利用して登録する必要があります。登録の仕方や操作方法がわからない方のために説明会を開催します。申し込み不要です。日時2月8日土曜午後2時から、インターネットを使って登録午後3時から、利用体験1月末までに登録申請書を提出し、登録完了した方、会場中央公民館、手話通訳、ヒアリングループを設置します。登録申請書は障害福祉課で配布しています。佐倉市でも登録操作説明会を行います。詳しくは佐倉市障害福祉課ファックス 484-1742 へお問い合わせください。問い合わせ障害福祉課電話 443-1649、 ファックス 443-1742。 味噌作り体験をしてみませんか。アグリライフ八幡では手作り味噌講習会を開催いたします。日時2月6日木曜午前9時から正午、会場持ち草公民館、対象参加したことがない方、定員10人先着順、費用1000円、締め切り1月31日金曜、持ち物エプロン三角巾、申し込み農政課電話 443-1402。 認知症サポート医による講演会を開催。日本は超高齢化社会を迎え、認知症はより身近なものとなりました。認知症はどのような経過をたどって進行し、それぞれの場面で私たちはどのように関わっていけばよいのか、改めて理解を深めませんか。日時2月12日水曜午後2時から3時30分、会場総合保健福祉センター、対象市民、定員80人程度、先着順、講師医療法人真心四街道真心クリニック院長梅野福太郎氏、申し込み地域包括支援センター、電話 443-1207。 農業用ビニールポリの回収を行います。八幡市廃プラスチック対策協議会では、資源循環型農業を実現するため、
農業用ビニール、ポリ、マルチの回収を行います。日時2月4日火曜から25日火曜のうち6日間午前7時30分から9時、雨天決行、好天中止。会場 JA 千葉未来八街支店裏。雨天時の回収場所は八街市廃プラスチック対策協議会に問い合わせをしてください。回収量自己負担分1キログラムあたり 15.9 円。次のこれから読み上げるように梱包し回収場所へ搬入してください。品目規格を守りそれぞれ区分して結束してください。フッ素系フィルム、硬質フィルム、育苗箱、糸入り塩化ビニール、塩ビ缶などは回収できません。ゴム片、石、金属、竹、木片、作物残渣などは絶対に混入しないでください。使用済みのビニール、ポリは劣化が進みますので毎年処分してください。令和2年度回収量は値上げします。問い合わせ八街市廃プラスチック対策協議会、 JA 千葉未来営農センター購買店舗内、電話 443-0249。 回収日にち2月4日火曜。回収地区1区、2区、3区、4区、5区、7区、朝日。2月6日木曜、富山、大東、肘海、えのき戸、米原。2月10日月曜、住野。2月17日月曜、6区、夕日が丘、吉倉、東吉田。2月19日水曜、西林、大谷、小谷、根小屋、岡田、持草、瀬田。2月25日火曜、伊佐子、上伊佐子、滝台、沖、山田台、下区。分類対象品目、ハイビニール A、 平成23年3月に転調されていた塩化ビニールフィルム。ハイビニール B、 ハイビニール A 以外の塩化ビニールフィルム。ハイポリ、ポリエチレン、サクビ、PO、ポリオレフィンなどのフィルム。洗浄、ハイビニール A は水洗いを基本とし、できるだけ転調した状態で全体を洗う。裾部分は切り離して水を使って洗う。ハイビニール B はできる限り土などの付着物を除去する。裾部分は切り離して水を使って洗う。ハイポリ、土など付着物を十分洗い落とす。規格、重さ15キロ程度まで。つづら折り、ハイポリはつづら折りで折りか杭を利用したぐるぐる巻き。結束、排出するフィルムと同種類のものを紐にする。ハイポリ、排出するフィルムと同種類のものを紐にするか、マイカ線などを利用する。その他、農家登録番号とハイビニール A、B か丸 A、丸 B を記入。ハイポリは記入不要。ゴミ収集場所を利用される皆さんへ。市内には1800箇所以上のゴミ収集場所があり、それぞれのゴミ収集場所は利用されている皆さんが収集後の清掃や飛散防止を行うなど自主管理により維持されています。ゴミを出される方はゴミ出しのルールを守るとともに、ゴミ収集場所付近にお住まいの方の迷惑にならないように利用しましょう。ゴミ出しのルール、収集日の朝8時30分までに出しましょう。家庭ゴミのみを正しく分別して出しましょう。市の指定袋に入れて出しましょう。分別方法を間違って出している場合は収集できません。収集場所を管理する際に注意。
ネットなどはきれいに整えましょう。近隣の方のため日頃から清潔にしましょう。問い合わせクリーン推進課、電話 443-6937。 図書館からのお知らせ。電話で貸し出し期間を延長することができます。1回に限り貸し出し期間を2週間延長できますので、その際は電話でお問い合わせください。受付時間は午前9時から午後5時までです。なお、延長希望図書などにすでに次の予約が入っている場合や貸し出し期間返却日が過ぎている場合は延長できません。ご存知ですか？展示コーナー。展示コーナーでは時事の話題や注目されている出来事にスポットを当て、これに関連する図書資料を紹介しています。普段は背文字しか目に触れない本も、このコーナーでは表紙や装丁を楽しむことができます。展示内容は 1,2 ヶ月で変更しますので、お知らせコーナーや図書館ホームページでご確認ください。問い合わせ図書館、電話 444-4946。 2ページを終わります。3ページを始めます。みんなの広場、伝言版、会員募集、八街シニアソフトボール、日時毎週土曜日午前9時から正午、会場北部グラウンド、対象58歳以上の男性、費用月1,000円。問い合わせ越川茂、電話 080-3396-8756。 これから会健康体操、日時毎月第2・第4金曜日午後1時15分から2時30分。会場南部老人憩いの家。内容ストレッチ体操、脳トレなど。費用無料。問い合わせ西園高安、電話 090-6920-8487。 お知らせ、シルバー人材センターをご利用ください。高齢者にふさわしい仕事をお受けしています。また60歳以上の健康で働く意欲があり、特に植木の手入れ、大工、機械狩り、除草、農作業ができる方を募集します。女性も広く活躍しています。まずは入会説明会にお越しください。入会説明会、日時毎月第1・第3月曜日午後1時30分から、祝日の場合は火曜日です。刃物研ぎ、日時毎月第1・第3水曜日午後1時から3時、祝日の場合は中止です。会場八街市シルバー人材センター。パソコン教室も開催中で、パソコンの設定なども行います。問い合わせ校舎、八街市シルバー人材センター、電話 442-3531。 八街マルシェ、餅つき、地元農家の野菜や手作りのアクセサリー、お菓子などを販売します。また餅つきやスタンプラリーなど、お子さん向けワークショップもあり、親子で楽しめます。日時1月25日土曜午前9時30分から午後1時。会場明徳八街子ども園、駐車場はつくし園八街中央中学校に用意してあります。問い合わせ明徳八街子ども園、ホットステーションタンポポ、電話 488-4919。 お詫びと訂正、広報八街令和元年12月15日号1ページ民生委員児童委員と主任児童委員をご紹介しますの記事のうち、主任児童委員一覧に誤りがありましたので、お詫びして訂正します。
正しくは次の通りです。主任児童院一覧、任期令和元年12月1日から令和4年11月30日、継承は略します。東地区、一区、七区、朝日、富山、大関、担当地区、氏名松永由美子、住所八街歩208-164、電話442-1744、担当地区えのき堂、泉台、緑台、ひじかい、希望の森、住野、八街、えのき堂学園台、藤野台、米原、北学区、氏名竹内めぐみ、ひじかい301-4214、442-6136、中央地区、2区、3区、4区、6区、保番地、大東、山本京子、八街に118-22、444-4980、5区、ライオンズガーデン、東吉田、米原、甲信学区、西林、夕日岡、野本美和子、八街路、111-763、442-3994、南地区、下区、滝台、山田台、沖、上伊佐子、西宇学区、深浦優子、滝台、1612-445-3530、6区、へ、大やる、小やる、根小屋、岡田、持ち草、瀬田、吉倉、伊佐子、上伊佐子、川上学区、希望が丘、ガーデンタウン、三浦真由美、吉倉、565。農業委員、農地利用最適化推進委員を募集。市と農業委員会では、推薦または応募により農業委員農地利用最適化推進委員を募集します。農業委員とは農地の貸借売買などに関する許認可農地転用許可への意見の提出や農地利用最適化推進委員と連携し農地等の利用の最適化を推進など募集する際に認定農業者が過半数を占めること農業委員会の事務事項に利害関係がない方を1人以上含む年齢性別に著しい偏りが生じないように配慮しなければならないなどの規定があります。農地利用最適化推進委員とは担当地区内で農地利用最適化の推進活動をしたり農地の権利移動などの申請に伴う現地調査や農業委員会総会での調査報告など、担当区域は市内18区域で各区域1人となります。応募資格、八街市に住所を有する方、市内に農地があるまたは営農活動をしている方、市が設置する施行機関の委員でない方、破産手続きの決定を受けて復権を得ていないものでないこと、禁錮以上の刑に処せられその執行を受けることがなくなるまでのものでないこと。人数、農業委員11人、農地利用最適化推進委員18人、任期7月20日から令和5年7月19日、3年。募集期間、方法、1月20日月曜から2月18日火曜午後5時まで、2月18日火曜必着、所定の
推薦応募用紙に必要事項を記入の上、農業委員会事務局へ提出。各委員の身分は地方公務員法による非常勤の特別職となり、業務には守秘義務が伴います。募集要項などは市ホームページからダウンロードできます。問い合わせ農業委員会事務局、電話443-1483。八街市上水道委員会委員を募集。市では上水道委員会を設置し、上水道事業の運営などの重要な事項を審議としています。上水道委員会において広く市民の意見を求めるために委員を募集します。応募資格、任期開始日現在、次の要件をすべて満たしている方、20歳以上の方、市内に住所があり1年以上在住している方、上水道を使用している八街市の職員、議会議員ではない、市で他の審議会などの公募委員を2つ以上委嘱されていない、暴力団員などと密接な関係を有していない、市税及び水道料金などの滞納がない、平日昼間の会議に参加できる。募集人数1人、任期4月1日から令和4年3月31日2年、報酬会議に出席1回で5000円。募集期限、方法、申込書に必要事項を記入の上、八街市の水道についてをテーマとしたレポート、任意用紙800字以内を添えて1月28日火曜午後5時出着までに水道課へ持参または郵送で提出してください。申込書は水道課で配布しているほか、市ホームページからダウンロードできます。応募書類は返却いたしません。選考方法、応募書類を選考委員会が選考基準に沿って審査選考します。選考結果は本人に文書で通知します。選考基準、選考は書類審査とし、応募動機、問題、意識の高さ、独創性、提案力、目標の項目を5段階で採点し決定します。提出先、郵便番号289-1106、八街市榎木堂415番地、問い合わせ水道課、電話443-0677。3ページ終わります。4ページを始めます。八街市消費生活センター、安全安心な市民生活を応援。迷った時は一人で悩まずお気軽にご相談を。コインパーキングの料金表示はしっかり確認を。相談事例、旅先で24時間最大1000円と表示されていたコインパーキングに3日間駐車した。料金は3000円だと思っていたが、生産時の料金が8000円以上だった。おかしいと思ったが、支払わないと出庫できないので仕方がなく支払った。すぐに電話で抗議したところ、最初の24時間が1000円で、その後は通常料金だと言われた。相談員のアドバイス、コインパーキングで1日最大〇〇円、24時間最大三角円などと表示されているのに、24時間を超えると料金体系が変わり、想定以上の料金を請求される事例が見られます。
一見しただけでは利用条件が分かりにくい表示も一因です。利用する前に看板などに大きく表示される内容だけではなく、出入り口や精算機付近などの詳細など利用条件にも目を通しましょう。衣服に火がつく着衣着火に注意。相談事例1。仏壇のリンゴを取ろうとしたらろうそくの火が右袖に燃え移った。すぐに上着を脱いだが 火が消えず背中の方まで燃え広がった。上半身に火傷を負い入院となった。相談事例2。湯を沸かそうとコンロに鍋をかけたら隣のコンロに火がベストに着火し炎が上がった。妻がすぐに気づきタオルで火を消したが、溶けた繊維で妻が指に火傷した。相談員のアドバイス。ろうそくやコンロの火が衣服に燃え移ると大変危険です。身近な火器の取り扱いには十分注意し、火に近づきすぎないよう気をつけてください。仏壇やコンロなどで奥のものを取るときは必ず火を消してから行いましょう。袖や裾が広がっているデザインの衣服やスカーフ、ストールなどは火を使う際は身につけないようにしましょう。もし衣服に火がついてしまったら脱ぐ、叩く、水をかけるなどしてすぐに消火しましょう。相談員のアドバイスは相談事例のほか類似した相談のアドバイスも掲載されています。問い合わせ商工観光課電話 443-1405。 町の話題。第42回少年野球教室を開催。令和元年12月8日日曜、千葉黎明高等学校で慶応義塾大学野球部のコーチや選手を講師に招いて少年野球教室を開催しました。教室には市内のスポーツ少年団や児童少年硬式野球クラブの子どもたち、中学校野球部の生徒など約120人が参加し、選手などからピッチングやバッティング、走塁の指導を熱心に受けました。また、千葉黎明高等学校の新井副理事長による野球講話、野球に魅せられて、マダミの黎明8年間が行われ、野球教室に参加した子どもたちの保護者や指導者たちが耳を傾けました。指導の様子が写真に掲載されています。防災行政無線が聞こえにくい時にご利用ください。フリーダイヤルサービス防災行政無線で放送した内容が聞けます。電話 0120-609-119。 八街メール配信サービス防災行政無線気象情報防犯情報、各種講座、イベント情報などを電子メールで配信します。登録方法は QR コードを読み取ってください。QR コードが掲載されています。防犯歳末特別警戒主導式。令和元年12月18日、市役所駐車場にて午後6時から防犯歳末特別警戒出動式を行いました。北村市長をはじめ桜警察署、八街幹部交番署長や防犯組合、防犯ボランティアの方など
八幡駅周辺を警戒し、防犯パトロールを実施しました。その時の様子が写真にあります。冬の交通安全運動の啓発を実施。令和元年12月10日火曜から19日木曜の冬の交通安全運動実施期間に合わせ、令和元年12月16日月曜にイオン八幡店付近交差点にて啓発運動を行いました。その様子も写真にあります。八幡福祉フェスタ2018が千葉コラボ大賞を受賞。八幡福祉フェスタ2018が県内の優れた共同事例を表彰するコラボ大賞千葉県知事賞に選ばれ、令和元年12月18日水曜千葉県庁において表彰されました。千葉コラボ大賞表彰式の写真が掲載されています。このフェスタは福祉関係者が主体となり、さまざまな分野の団体とも連携し、障害児童の社会参加や福祉への理解を深めることを目的に、障害児童と家族、地域住民が楽しむを共有・共感し合いながら参加できるイベントです。パラスポーツ体験の様子の写真があります。4ページを終わります。これで声の候補令和2年1月15日号終わります。インフルエンザが流行っているそうです。外から帰ったら手洗いやうがいをし、出かけるときはマスクをするなどして予防し、暖かくお過ごしください。朗読は山彦でした。